いきなり大きく動く話なのだ。2兆円で買った US スチールをどう伸ばすかが1年目の勝負なのだ。買収して終わりじゃないのね。次の勝負は買った先で稼げるかってことよ。しかも相手がアメリカ市場ってスケールでかすぎじゃん。じゃあ最初はそこから行こう。日本製鉄の US スチール買収が1年なのだ。向こうでどう伸ばすかがもう本題になっているのだ。2兆円で終わりじゃないのね。次は買った先でどこまで稼げるかって話よ。買って終わりじゃなくて育てる段階って感じじゃん。かなり本気度高いよね。森副会長は成長は海外にしかないって言い切っていたのだ。国内だけでは伸びにくいって見方なのだ。先進国の鉄鋼需要が縮むならそう言いたくなるわね。日本もヨーロッパも同じ流れだもの。国の景気って会社の進む場所まで変えるんだね。工場の話なのに世界情勢が効くのやばくない？米中の対立や中東情勢みたいな地政学リスクがはっきりしてきたのだ。地図の上の話が永遠に刺さるのだ。地政学リスクって国同士の揉め事で供給や値段が揺れることで工場の置き場所まで変わるのは当然だわ。それ材料が急に届かなくなる文化祭みたいな感じじゃん。規模は全然違うけど困り方は伝わるよね。アメリカ市場は今なお広がっていると見ているのだ。だから US スチールを軸に生産能力を増やす方針なのだ。そのために2028年末までに110億ドルを追加で投資する計画よ。数字だけでもう息が詰まるわ。110億ドルってアーシのカレー内で考えたら何年分なんだろうってなるじゃん。アーカンソー州のビッグリバースチールでは100人規模の社員を入れて品質や生産性を上げているのだ。電磁鋼板ってモーター向けに使う鉄の板だよね。車作りで地味にめっちゃ大事なやつじゃん。地味じゃないわ。性能に効くところほど安定供給できると強いのよ。さらに同じ敷地で原料を作る施設を建てる計画なのだ。そこに19億ドル、およそ3000億円を投じるのだ。US スチールの鉱山の鉄鉱石を使ってコストを抑える考えね。原料から製品までつなげる作戦なのだ。つまり流れを自分たちで握ろうとしているわけね。かなりしたたかだわ。ただ老朽化した設備の更新費が膨らむ心配もあるのだ。モンバレー製鉄所には90年近い設備もあるのだ。今後3年で最大25億ドルまで見ているのね。当初よりかなり増えたからここは油断できないわ。それでも進むのはここで勝てると見ているからなのだ。視聴者のみんなはこの大型投資をどう見るのだ？私は重さはあるけど筋は通っていると思うわ。迷って止まるより前へ進む判断ね。空気を切り替えるのだ。ワールドカップのチェコ対南アフリカは1対1の引き分けだったのだ。最後までどっちも粘った感じじゃん。1点ずつって胃にくるよね。初戦でつまずいた同士の対戦だからどちらも落とせない試合だったわね。前半6分にチェコが先制したのだ。右サイドから崩してサディーレク選手が左足で決めたのだ。立ち上がり早。アーシならその時点で心拍数が上がるじゃん。開始直後に入ると相手も計画が狂うわね。南アフリカもサイド攻撃やミドルシュートで迫ったけど前半は決めきれなかったのだ。攻めてはいるのに入らない時間って一番しんどいのよ。後半に追いつけるかどうかで空気全然違うじゃん。終盤に右から仕掛けて相手のハンドで PK を得たのだ。ハンドは手に当てた反則ね。 PK はかなり美味しいけど心臓に悪い1対1よ。あの距離で蹴るの冷静さの勝負だよね。見てる側も息止まるじゃん。モコエナ選手がボール左隅に決めて同点になったのだ。ここで外さなかったのが大きいわ。ああいう場面で平常心を保つのはかなり強いのよ。1対1って点は少ないのに見どころは多いんだね。部活の試合みたいに最後まで読めないじゃん。勝ち点は1ずつなのだ。2戦を終えて次の1戦がかなり重要になるのだ。順位が詰まっていくと1点の重みが増すわね。ここからの流れが勝負よ。視聴者ならこの組はどっちが抜けると思うのだ？勢いだけなら南アフリカもあるし、先に流れをつかむのはチェコも上手そうじゃん。私は次で先に点を取った方が一気に有利になる気がするわ。
次は国際の動きなのだ。 NATO の国防相会合でヨーロッパの防衛力を強める方針が確認されたのだ。 NATO は北大西洋条約機構のことね。加盟国が守り合う枠組みが今かなり試されているわ。アメリカが前より関与を減らすなら、他の国が自分で動く場面増えるじゃん。ルッテ事務総長は歴史上でも最も大きな変革の時だと話していたのだ。変革、トランスフォーメーションって感じね。かなり大きな言葉を選んだわ。その言い方、メタン先輩の中日っぽさが出てるじゃん。うるさいわね。けど、国防の形が変わるのは本当よ。会合では国防費の増額も話し合われたのだ。イラン情勢についても協議したのだ。お金と情勢、どっちも重い話ね。守るためには準備がいるわ。続いてウクライナ支援の会合も開かれたのだ。ゼレンスキー大統領は無人車両と長距離砲が不足していると訴えたのだ。無人車両って人が乗らない車両のことだよね。前に出しやすいから必要になるのわかるじゃん。長距離砲も遠くから支える手段で前線の負担を軽くする意味が大きいわ。さらにドイツやオランダなど10カ国が新たに資金を出すと表明したのだ。イギリスは防空ミサイルやレーダーを提供すると発表したのだ。防空ミサイルは空からの攻撃を防ぐ手段。レーダーは見張り役ね。どれも派手ではないけど欠かせないわ。守りの話って地味に見えて、実は一番設計が大事じゃん。支援の形が増えているのはわかるけど、今後どこまで続くかが気になるのだ。そうね。気合だけじゃなく、どれだけ継続できるかを見るべきよ。アン氏は、それぞれの国が役割を分けてるのが印象的だと思うよね。ここで豆知識なのだ。US スチールは1901年、ピッツバーグで生まれた会社なのだ。J.P. モルガンとゲイリーがまとめた巨大合併から始まったのだ。最初からスケールがでかすぎじゃん。会社っていうより歴史の事件みたいよね。設立当時の時価総額が10億ドル超えだったので、当時としてはかなり前例のない大きさよ。1901年にはアメリカの鉄鋼生産の3分の2を占めていたのだ。ほとんど業界そのものだったのだ。3分の2ってもう独占感がすごいじゃん。でも1911年には反トラスト法で解体を試みられたのだ。結局は失敗して、その後に市場シェアは 50% まで下がったのだ。昔から巨大でもずっと同じままではいられないのね。今の買収話にもつながるわ。今日は世界の動きがいろいろ見えたのだ。どのニュースが一番気になったかコメントで教えて。概要欄のリンクも後で軽く見ておくと整理しやすいわよ。じゃあまた次回なのだ。